かの者を守りたまえ。全員、あなた方のおかげで助かり。本当にありがとうございます。いや、レディン王子に。ありがとう。大切にでも、レディン様。わからぬ。かつて、本当。どうやら邪悪が目覚めてしまった。なあぎゃ。どうしたランス。いや。黒騎士の異名は、伊達ではないということだ。邪悪な存在の目覚めに呼応して、魔物たちは次々として、この力でこれまで以上に王子に尽くしましょう。
どんな力でも扱いこなしてみせよう。私にこうするだけの敵がいればいいがな。